五冠末期、宦官と外戚が権力を争い、民は苦しんでいた。許力の聴覚はこれを契機に100万もの信徒を率いて蜂起した。各地の軍員が次々と申しを上げ、大陸全土が炎に包まれた。ここに乱世の幕が開いたのである。さあ城に攻め、黄巾軍が報告します。黄巾止め。アキンドまで戦いに駆り出すとは、朝廷も人材不足のようだな。黄巾止め、張飛様の強さを思い知らせてやるぜ。戦闘中、俺とやろうとは命知らずなやつめ。うるせえ、必ずてめえを切り捨ててやる。戦闘で一定時君は張飛殿のお力添えに深く感謝して。礼はいらねえ。あなたの名が世に知この乱れ切った天下を必ずや平定してみせよ。乱世を生き抜くため所属城の破壊は、現在城内では必要に応じ食料それでは次に。次は戦闘。これが最後の最すべての最終酒場には「おめでとうございます」「武将たちが出陣を待って」
強力な精鋭たちが。戦場で。国に背く逆賊め、さっさと降伏しないか。お前のような青二歳に何ができる。天使様の強さ思い知らせてやるわ。あなたの名刺。お初にお目にかかる。あなたの協力。またもや。城外に山賊が潜む。山賊を倒すと、メール内の干渉三軍め、奇襲をかけるつもりか。俺とやり合おうというのだな。命知らずなやつめ、この場で切り捨ててくれよ。我が軍は連強力な兵馬が整い、食料も十虫けらが攻め込んでこようとはな。今すぐ始末してくれよ。
城内にいた。マップ上の敵軍を殲滅したり、採集場で採集を行ったりすると、装備のかけらや城の建設に必要な資源を獲得できます。軍団に加入すると同盟者と共にマップ上の城を奪い取れます。あなたの最終目標は同盟者と共に城を奪い続け天下を統一することです。これからは優れた人材が必要です。私はあなたの元を離れ、あなたが普段やるべき。
将が。武将。